してやるぜ。また強くなっちまったな。訓練の成果が出たな。そんなバカな。アルバート！ここにおります。大丈夫か？このぐらい。父上は。そんな。アルバート。無論です。ああ、助かる。王子、偵察。5詰めの部隊か。見逃す手はないな。よし。このまま追撃するぞ！この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。レディンたちの活躍で帝国軍は
やるんだから。この力でこれまで以上に王子に尽くしましょう。